実は今夜、沖縄の先島諸島が台風9号の吹き返しの風で大ピンチになるって知ってましたか？台風は確かに離れていくんですが、その過程で風がさらに強まる現象が起きるんです。現在も先島諸島は暴風域に入ったままで、気象庁は引き続き最大級の警戒を呼びかけています。今夜いっぱい、この地域にいる方は絶対に外出を避けて、できるだけ安全な建物の中で過ごしてください。特に沿岸部や風当たりの強い場所は危険です。最新の気象情報をこまめにチェックして、自分たちの身を守ることを最優先に考えてくださいね。チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。